北海道に冬だけ現れる冬の王者オジロワシ。ユーラシア大陸北部で繁殖し、冬季になるとペルシャ湾周辺に南下し越冬する。日本では北海道に毎年11から3月頃に渡ってくる冬鳥。知床や釧路などでは流氷とともにやってきてオオワシと一緒に見られる。白いお歯が特徴的な大型のワシで、日本の天然記念物にも指定されている。実際にはオオワシの方が体の一部分がより白く目立つ。ハンターというより漁師に近く、主に魚や水鳥を捕まえる。海岸や湖、川沿いに多く現れ、死んだ動物もよく食べる。オジロワシは一夫一妻で、繁殖期にはつがいで協力して巣を作る。地上や崖に何年もかけて巣を補修、増築して巨大な巣になる。時には重さ1トンを超える巣になることもあると言われている。かつては広く生息していたが、環境破壊や鉛中毒などで数を減らしている。現在では環境省のレッドリストで絶滅危惧2類に指定されている。